福岡銀行などを傘下に置く福岡フィナンシャルグループは昨日昨年度の連結決算を発表しました純利益が前の年度より300億円増えてほぼ2倍の612億円となり2期ぶりの増益となっています福岡中央銀行を経営統合したことで買収価格が対象企業の純資産額より低い金額で成立した差額 福岡銀行、熊本銀行など4行を合わせた本業のもうけを示すコア業務純益は前の年度より122億円増えて1180億円となり過去最高になりました。